どうも、始まりました。マッチチャンネルです。さあ、トイック難しすぎる、マジで。最近のトイックは一体何が難しいのかっていうのを解説していきたいと思いますね。いや、むずいよ。どんどんレベルが上がってる。いや、まあ、新しいトイックに向けて実験してるんだろうなっていう印象ですね。はい。まあね、予想に関する動画を前に出したんですけど、まあ、よっぽどやっぱり変えたいんだろうね。対策させたくないっていうトイックの気持ちがよく伝わってきますよ。で、まあ、パート5が激ムズ、まあ、過去一難しかったんじゃないかな、なったんで、ちょっとこれで各パートの難化のさせ方がはっきりしてきたなって思うので、それをちょっと詳しく話したいと思いますね、今回は。はい。ぜひ、高評価、チャンネル登録をお忘れなく。はい。まずですね、パート5から見ていきますね。ちょっとリーディングパートから見ていきます。パート5が、まあ、今回のトイックですね。2024年7月のね、土曜、まあ、実験会だと思ってますけど、異様なくらい難しかった。今までやってきた、なんていうか難しくする方法をたくさん詰め込んでましたね。わざとなのかなって思ったけど、それによってどういうふうに正答率が出るのかを見たいんだろうなって思いました。で、今までのものだとですね、昔から、まあ、トイックのこのパート5っていうね、単文補充を難しくする方法といったら、やっぱ難しい単語を出すことですね。何それっていう英検1級レベルのものを出すみたいなね。それが、はい、今回もありました。久しぶりに戻ってきたと思います。最近なかったんですよ、その難しいやつ。でもやっぱあった。で、それが最後の問題になってるってことね。130番ですけど。で、今回もう、どうも午前も午後もそうだったみたいです。めちゃくちゃ難しい単語を出すっていうですね、最後の問題。で、これ韓国で昔はしょっちゅうあったんですよ。昔最後の問題といえば難しい単語問題っていうので、はい、久しぶりにそれがありました。今回も英検1級レベルの単語が出てきた。で、それだけじゃなくて、やっぱ手を変え品を変え難しくしてるんだよね。そこで、やっぱ目立ったのはまずコロケーションですね。5と5の相性。そんなの聞いてくるみたいなのね。で、ここにさらに、まあ、厄介なものが出てくる。例えば形容詞と名詞で、この形容詞は人じゃないものも修飾できるよとかっていうね、のを出したりとか、そう、この修飾するこの相性ですよねっていうのを出したりとか、あとは名詞足す名詞だよね。そう、名詞足す名詞でっていうので、名詞足す名詞でさ、全部選択肢が名詞だったらいいのにさ、このさ、ここ形容詞と名詞が並んでるの、選択肢に。だから、あ、形容詞がかかるはずだからって言って形容詞を選んじゃったら、それ間違いなの。だからね、厄介な問題出すなって思った。そう、だから違う品詞が語彙問題でもね、並ぶことがあったりして、これ品詞問題なの、語彙問題なの、何なのっていう風に思うことが増えてきました。うん、このパターンちょっと増えてる。一番厄介なのは、これもね、実は昔ちょこっとだけ増えたことがあったんですけど、同じ品詞が品詞問題に並んじゃう。そう、品詞語形の問題って、名詞、形容詞、副詞、動詞みたいに全部違えばいいのに、前回というか、まあ昨日だったんですけど、3つ名詞がいたんだよね。だ、すごいそれが厄介で、本当に。で、やっぱり加算名詞なのか不加算名詞なのか分かってなきゃいけないっていう、そういうのが出てて、これは厄介だなと思った。うん、加算名詞、不加算名詞ってすごく厄介だからね。とってもめんどくさいですよ。だから、優しかった品詞語形さんたちを、ね、こんなに難しくしてくるんだなって思った。で、あと思うのは、やっぱ辞書に載ってない、その名詞足す名詞だったら、まあ、まるで形容詞のように使われてたから、だから形容詞として辞書に載ってるんだけど、載ってないんだもん。で、だからコロケーションも別に辞書引いても出てこないとか、そういうのが結構厄介ですね。そう、だまあ、Google で引けばね、ああ、こうやって、あ、Google でこう点々つけてね、検索すれば、ね、これセットフレーズで検索できますから、それで見て、ああ、使うんだって分かったりするんだけど、そう、だから辞書には載ってないけど、使われるものっていうのが出てきてる。だ、過去にいろいろ出てますよ。日本の辞書には間違いとしてるものなんて、いっぱい出てる。arrive to とかね、出たことあるし、そう、そういうのもあるし、だからね、日本だとね、provide は provide A with B、provide B for A で使うって習うけど、実際は B to A、to で使うし、あと with を取っ払って第4文型で使うことも多い。だ、そういうのも問答無用で出てくるから、実際に使われてる英語っていうのが問われる。だから、習わないっていうのが多くてね、厄介。はい。これがパート5です。で、今回それがあまりに多すぎた割合ですね。レベルの高い問題の割合が多すぎ。まあ、これね、パート6にも言えるんですよ。はい。なんで、パート6見ていきますが。
だパート6も同じようにレベルの高いそういった表現を入れてきたら厄介ですね。パート5と同じように出てるわけですからね、文章中にその文法だったり語彙の問題がね出たりするわけですよ。で、文脈の問題なんだけど、あのね、ヒントが少なくなったね。明らかに文章を入れる問題ね、文補充問題なんだけど、文補充問題の時にこれが一番流れに沿うよね、一番なんというか邪魔にならないよねっていうのが正解になってる。そう、今まではやっぱね、代名詞これが指してるから正解、指示しね、サッチとかさ、デイとかさ、ドーズとかあったらこれがね指してるからそれが正解だっていうのがない、最近いない、指すものがいない。で、あとは接続詞がいてね、 therefore でほらね、因果関係だとか however で逆説だ、いない、最近いない。接続副詞もいないし、代名詞もいない。難しくなりすぎだよ。いないんだもん。はっきりとした選択肢がいなくなった。これが一番パート6が難化してる理由かな。まあ慣れてはきましたけどね、もうこれで解くのが当たり前になったから。いや、それでもきついわ。マジかって思って、ちょっとびっくりしてます。そして次がパート7ですね。もうパート7は、まあもちろん文章量がね、今までとは全然違うぐらい量が多いわけですよね。過去と比べたらね、もうここ数年でもだいぶ長くなってると思いますし、読まなきゃいけない量が多い。で、もちろん照らし合わせね。照らし合わせの引っ掛けが厄介。推測問題が厄介。これは変わらないですね、昔から。で、ただもう一個上のレベルっていうのがあって、推測するのも、これとこれを合わせたらこれが言えるよねっていう、1段階の推測から2段階。こうだって言えることはこうだと言える。だからこうであるっていう、もう1段階言ってるのが結構出てきてるんですよね。で、これをだから照らし合わせプラス推測で出してくるから、だいぶ厄介だよね。頭の中でそれを出さなきゃいけないっていうのが難しくなってる。推測のプロセスが厄介。あとは書いてないのもだいぶ出るようになったよね。こうだと言えるってことはこうですよねっていうのが出てきて、で、どういうことかっていうと、おそらくこの人が提出した記事の名前はどれでしょうとかっていうのがあったとして、そうだから記事の名前なんか出てない。で、題名が4つ並んでて、あ、この題名の作品がここの要件にぴったりだって言って選ぶとかっていう、まあ共通テストとかでもあるやつですけど、そういうのも出てくるようになった。だから推測がめんどくさいよねっていうのがある。で、あとは単語が単純に難しい。はい。難しい単語がやっぱ入ってることが多いですね。はい、知らないでしょ、こんなのっていうのが、ボコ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 入ってる。で、まあ、回答に関係ないのもあるけどね。回答に関係してるときが一番厄介ですね。あとは、それが原因で、想像しづらくなってるよね、場面がね。場面がわかんないんだよ。そう。だ、状況がわからないっていうのが増えてる。もちろん単語がわかんないか状況がわかんないだけど、だ、想像したことないとかっていうのね。だから、この間もね、そうそう、だから、ね、駐車場のさ、誘導してる係なんてわかんないでしょ。その人たちの話してる内容なんてさ、想像できないじゃないですか。だからこういうのが厄介。まあこれはもうね、パート3、4に関しても言えることですけど、だから場面が浮かばない。まあ、これがえげつない。だからまあ終わんないしさ、文章長いし、場面は想像できないし、問題を解くのもできないし、引っ掛けはややこしいしさ。で、昔はね、簡単な問題から順番に並ぶっていうようにやってたのにさ、最近はさ、第一問目のね、最初の文章に難しい問題が入る傾向があるんで、結構ね。そう。で、こういうのってね、あのね、過去あったんですよ、一時期流行りで。そう。なんかね、一時期流行りであった難しくする方法が、ボコボコいくつも入れられてるっていう印象ですね。まあ、これがやっぱ10年以上ね、受けてきてるから、わかる。では続いてリスニングですね。リスニングはまあパート1ですね。まあこの去年一番難しくなったっていうか、難化がゴンと進んだのがパート1ですね。やっぱ表現が難しい。どんどん難しい表現が出てくる。で、前はですね、見たことねえよ、聞いたことねえよ、なんだその単語みたいなのが結構多かった。で、それがどこどこ増えてって、まあ定着してった。トイックのパート1でまあ出てくるな、ああ、また出たなっていう感じで。で、それがね、複数出てくる。一問に複数。一個じゃないの。一問にいくつか出てくるようになったんで、まあこれが難しくなった原因のうちの一つだろうなって思ってる。で、もう一つ感じるのは、構文むずいの出てきてるなっていう感じ。単語難しいし、ちょっと文構造難しくしてない？っていうのもあるし、あとはここでもコロケーションですね。この単語とこの単語くっついて出てくんだみたいなのが出てきて、だから聞き慣れてない人はなんだかわけのわかんないのが出てきたぞってなっちゃうんですね。で、やっぱ消去法をきちんと使わないといけないね。それがとっ
ても大事だと思いますね。これまで以上に消去法が大事になってくる。だから6問全問正解が当たり前っていうのが難しくなってしまったんで。続いてパート2。まあ、これが、まあ、一番据え置きというか、あまり変わってはいないんだけど、でも新トイックになった時にガンとレベルが上がってるものなので、まあ厄介ですね。やはり変化球ですね。変化球、このまっすぐじゃなくて、そんな回答で出てくるのみたいなのがすごく多いので、応答問題は、まあ対策しないとダメですね。パターンをちゃんと覚えておきましょう。一時期やりすぎたんだよ。もう明らかにやりすぎたから、やりすぎないようになってる。多分だ、パート2だけはレベルを下げてると思う。上げすぎたと思う。2016年の入る前からちょこちょこレベル上がってって、2016年になってからグワンとレベル上げて、で、そのまま続いてるって感じですね。まあむしろちょっと下げたぐらいだと思います、ね。まあ慣れてきたっていうのもあると思いますけどね、受験者たちがね。で、パート3、4はもう場面が思い浮かべづらいものが必ず出るようになった。こんな場面今までなかったでしょうっていうね。まあまあまあ最近だとね、よく映画監督出てくるっていうのはね、よく言われますけど、ほんとそうね、リーディングでもリスニングにも出てくるよね。で、デジタル化も進んでるので、デジタル機器だったり、デジタルに関する単語だったりが出てくるのが結構増えたなっていう印象ですね。なのでかなり自分たちのこの知識もアップデートしていかなきゃいけない。今のオフィスだったりとか、まあね、リモートワークだったりもあったりするし、まあ環境問題ですよね。めっちゃ出てるじゃないですか、いろいろと。まあトイックめっちゃ環境意識しだしてるから、まあその辺のこともいずれ話そうと思うんですけど、はい、そういったことにいろいろとアンテナを張ってなきゃいけないなって思いますね。で、喋ってるのも多くなってんじゃないかって言ってる人も結構いて、多くなったらその分早くなるんですよ。決まってるんで、時間っていうのはね。だからどうしてもその時間内に読み切るってなったら早く読まなきゃいけないみたいなのが出てきちゃうので、まあその辺も厄介になってると思いますね。ただここに関してはまだ自分自身はそんなに速さ、早くても大丈夫なんで、あんまり苦痛に思わないんですけど、早いと感じるっていう人多いね。だから音質が悪い人が実はいなくなってるので、僕からすると前よりは聞きやすいんですね。はい、実のところはクビになっていってるんで、その人がどんどん変わってますからね。だから聞きづらい人が減ったなとは思うんですけど、僕としてはね。でも聞きにくいっていうね、イギリス英語、オーストラリア英語がきついって人はいるので、まあそういった人たちはぜひ公式教材とかで対策してもらう必要があるかなと思います。はい、まあこれが今の難しくなったトイックの分析でございます。ぜひ受けた方ですね、感想をお聞かせください。そして公式問題とかで勉強してたのに全然違うじゃないか、このレベルって思った方ね、はい、ぜひともその怒りをぶちまけていただければと思います。はい、で今日は英検の面接だった方もいらっしゃると思いますが、はい、お疲れ様でした。そして昨日トイック受けた方、そしてもうすぐね2週間後またトイック受ける方、頑張ってください。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.